Salut les amis, alors bienvenue pour la suite de ce let's play sur Shadowbringer, la nouvelle extension de Final Fantasy XIV. Let's play assez orienté sur l'émotionnel, enfin c'est comme ça que moi je l'ai vécu en tout cas. Il y a pas mal de cinématiques, pas beaucoup d'action, mais beaucoup de ressentis. Donc je vais vous laisser profiter de tout ça. Je vais vous souhaiter une bonne journée ou une bonne soirée suivant quand est-ce que vous verrez la vidéo. Et je vous dis à bientôt. Allez, salut, bye bye.親方の奥さんはさ、最後の山師なんて呼ばれた凄腕の採掘師だったんだ。タロースに新しい神格が必要かもって話になった時、当然彼女は自分が掘りに行くって名乗り出た。けど何せ歴史ある鉱山だ、力のある石となると掘り尽くされてて簡単には見つからない。それで彼女が坑道の奥深くに潜っていった時のことさ。大規模な崩落が起きたのは、みんな必死になって坑道を塞いだ土砂をどけたよ。でも彼女の元にたどり着けたのは、待っていたのは当然亡骸だった。それ以来親方はあんな感じさ。すまないが分かってやってほしい。
ちなみに当の本人はどこへ？ああ、ついさっきフラッと出て行ったから、多分。やつじゃねえか、しつけえな。どんなに頼まれようがトロッカー動かさねえ。あんなもんぶっ壊して樽にでも桶にでもした方がまだマシってもんだ。上がったら帰れ。二度と俺の前に面さらすんじゃねえ。二人の名は？息子はスクリ、妻はアグナだ。ただいまという相手がいなくなってどこにも帰れなくなっちまった。こいつに溺れても溺れても行き着く底なんてありゃしねえ。まったくだ。いっそ楽にしてくれと願ってる時ほどそいつは役に立たないもんさ。お前も家族を亡くしたのか。どうだかな。家族なんて上等なものにはなってやれなかったと思う。何せ俺は身寄りのない孤児だったからな。家族ってものの加減がわからない。俺を拾ってくれた恩師は立派な人でそれを慕ってはいたさ。だが自分の手で守らなきゃならないようなものは何一つ持たないまま生きてきた。そんな時だ。俺の力不足でまだ幼かったあいつを天涯孤独の身にさせてしまった。それからずっと守ってやりたいと思ってきたが、思い返すたび大したことはしてやれなかったと感じるよ。だからこそ彼女の生きた後を、その意志を拾わなくちゃならないんだ。それに今の俺には守ってやりたいものがもう一つ。足踏みしていたら削られていくのはあいつの未来だ。だからナバスアレンに行く。そのためにタロースの修復ができた暁にはお前にトロッコを動かしてもらいたい。できるもんか。どうして本物のミンフィリアのこと過去みたいに言うんですか？まだ取り戻せるじゃないですか。そのために私はここに。
お前には馴染みがない話かもしれないが、あいつは原初世界のミンフィリアはもともと採掘師として稼いでいたんだ。彼女が事故で父を失って以来、フラミンさんに育てられてたのは知ってるだろう。だがラミンさん自身、恋人を失って頼るものがない境遇だったからな。少しでも力になれればと採掘。懐かしいな。俺が情報収集も兼ねてウルダハの酒場で飲んでると、顔に泥をつけたあいつが外を通るわけだ。俺は今日も無事に仕事が終わったのかと安心しながら、なんけどそこで店を飛び出して追いかける理由もない。だから後腐れない相手と酒や軽口をますます弾ませるんだ。まったくだ。その点に関しては彼女自身からも他の賢人たちからも実に的確で辛辣な評価をいただいたよ。だからこそ今回だけは間違えないようにしたいんだ。おい、あんたら見てくれよ、こいつは驚きだぞ。獅子名刺があったのか。ああ、まあな。あんたら相当な強運の持ち主だよ。見つけた獅子名刺は細かな破片がいくつかと。いや、とにかくこいつを見てくれ。これも獅子名刺か。そうだ、そんな大きいものはここ十数年出ていない。加えてよく見ろ、文字が刻まれてるだろう。ああ、この傷みたいな線か。確かマグヌス・スクリー、愛するあなたたちに。そうだそうだとも、そいつはマグネスのところの嫁アグナからの贈り物なんだ。まったく、さすが最後の山師だよ。あいつはちゃんと目的の石を掘り出してたんだ。だが崩落のせいで帰ることができなくなった。おそらくその言葉を刻んで息絶えたんだろう。いつかマグヌスが見つけると信じて。それを岩虫のやつが先に持ってっちまったんだ。ああ、まったく、なんてこった。あんたらが埋もれてた運命を掘り当てたんだよ。この場所にもまだこんな思いが残ってたんだな。
さて、これで理論上は完了です。起動用の魔力を流せばこのタロースは動くと思われます。わかった、そのままやっちまってくれ。タロースが起動した。あ、親方。なんでだよ。たかたか、これポッチの石人形だぞ。これポッチなのに、しくしょう、なんてものを残してくんだ。どうしましたか、ミンフィリア。私には残せるものなんて何もない。私は何をやろうとしてもみんなほどうまくできない。私、サンクレットだって傷つけるって分かってるんです。だからいっそ、本物のために消えてくれって、そう言ってくれたら苦しくないのに。申し訳ありません。私は光の巫女を第一世界に送った張本人。あなたにもサンクレッドにも謝ることしかできません。世界というものはとても複雑です。誰かに生きてほしいというごく単純な願いでさえ、別の誰かを犠牲にしなければ叶わないことがある。だからこそ皆、生きるに足る理由を、死すべき理由を見出そうとするのではないかと思います。しかし本来その願いにはそのような難しい理屈はいらないのです。ただ大切なあなたに未来へと歩んでほしい、歩んで欲しかった。それだ。私は人の群れの中で生きるのが苦手でしたので、これを思い知るまでに時間がかかりすぎましたが、
あなたはただ信じてもいいのではないかと私は思いますよ。そうかもな。今回は彼らについていかなかったのか。うん、まあな。大森林で大まかな具合は把握した。あとは見るべき時に見ればいい。それにアムアレンはとにかく光が強いからな。あんな場所に同行するのはごめんだ。だから寝ていた。眠りはいいぞ。実に快適な時間のやり過ごし方だ。ラハブレアのじいさんなんかはコロコロ体を変えて働き続けてたが、あれじゃ擦り切れるってものだ。気力も記憶も願望さえな。お前こそ一体いつ眠ってるんだ。どこかで存分に寝だめでもしたかね。やっぱり嫌われているらしい。それほどアシエンを警戒しておきながら、私が連中に接触したとき、なぜ警告の一つも挟まなかった。彼という英雄は兵器ではないからだ。相手の事情を知ろうともせず戦うことを良しとはしまい。ほう、よくご存知で。まるで窮地のような言い方じゃないか。不思議なものだな、水晶光。お前は一体何なんだ。私は原初世界においてこの塔を作った国、アラグ帝国の建国と繁栄にも一役買った。だからこそわかる。お前が使った英雄の召喚術は塔に備わっていた機能ではない。それどころか肉体を捨てさせずに人を別世界に招くなど、アシエンですら成し得ていない技だぞ。そうか、お前はアラグに。ならばこう答えよう。私はお前たちが翻弄してきたもの、人の歴史、人の執念によって導かれた代行者だ。
クリスタルタワー、時の翼、彼方より来たりし者による次元を超えた事象観測、そしてそれらを目にした天才たちが生涯をかけて残したひらめき、私は全ての思いと奇跡を託されてここに立つ。運命に反逆せんとするために。早く役目を遂げたいものだな、お互いに。ああ、まったくだ。
リーエンジェ。ここから先は皆さんだけでお行きください。ナバスアレンへの道は開けた。ならば誰かが陽動を続けているアリゼ様たちにも状況をお伝えせねばなりません。ことと次第によっては続けて大罪悔いの討伐に向かう可能性もありましょう。なあ、途中にあるゲートってのはトロッコが通るときにだけ開くのか。いや、事故防止のために一度開いたらしばらくは開きっぱなしだ。だったらユールモア軍を巻いた後、みんなもナバスアレンを目指してくれ。そっちで合流しよう。ウリエンジェ、あの、ここまで、今まで本当にありがとうございました。どうか気をつけて。そちらこそお気をつけて。どうかそれぞれに悔いのないように。別れも済んだなら動かすぞ。そこそこ揺れるだろうから注意しな。行き先はハイとナバスアレン、アムマリク神宮殿前だ。ゲートの向こう側は線路の整備ができてねえからな。いざとなったら途中から足を使ってくれ。それじゃ、良い旅を。見えたぞ、あれがゲートだな。よし、仕掛けも問題なさそうだ。これはランジート。ふう。げ。しぶといやつだな。願わくばあのままくたばってほしかったが。我には奈落すら生ぬるい。あの程度グクマッツをもってすれば何とでもなるが、むしろ驚きを禁じ得ないのは我の方よ。東の騒ぎを陽動と見て単身こちらに回ったが、無様よな反逆者ども。我が主に従っていたならかように血を這うこともなかった。
おお、ミンフィリア、哀れな娘よ。お前はそのまま待て。ダメ、ダメです。そんなこと。なぜだ。かつて我は拾うたびにお前を育て、共に戦場に立ち、何百何千もの罪悔いをほふった。されど、世は変わらず、お前は幾度も幾度も死に続けた。この薄汚いネズミどもは、哀れなお前になおも戦うことを迫り、混迷の世に招き入れようとしている。惑わされてはならぬ、ならぬぞ。お前を苦しみから永久に解き放てるのは我が主バウスリーのみ。いえ、私はそんな風に救ってもらいたいわけじゃない。今だって痛くて辛くてとても苦しい。皆さんからかけてもらった言葉を覚えています。一緒に見た風景を覚えています。その思い出があるからこそ、苦しいのだとしてもなかったことになんて絶対にできません。伝えたいんです。大好きだと、ありがとうと。だからあなたの手は取りません。そこを通してください。愚かな反逆者どもに染められおって、仕置きが必要か。お前が伝えようとしてくれた気持ちは痛いほどよく分かってる。行け、こいつは俺が食い止める。でもだから、誰のためでもないお前の望みをぶつけてくるんだ。俺はお前のわがままくらいいくつだって受け止めてやる。そいつを頼んだ。必ずミンフィリアの元まで届けてやってくれ。行かせはしない。妹と娘、二人の家族への思いだ。打ち破れると思うなよ。少子、貴様のような未熟者が荒れの父など名乗るではないわ。行くぞ。
すがに手強い。無駄なこと。我が血を受けし獣よ、来たれ。これぞ我が武器、我が衣。
逆者不正が。
あの娘は苦難の星のもとに生まれたのだ。苦しむぞ、これからも。守っていくさ、あいつがそれを望む限り。君がこの人生に与えてくれたものを旅しながら何度も思い返していた。他愛もない日常、過ぎていく日々。俺がそれを持て余している間に君はすっかり大きくなった。思い出は一つ一つが鮮明で、だからあの時の言葉もよく覚えている。もらった愛情を今度は誰かに分けに行くと、そう言って遠い世界に旅立っていった。そんな優しい君の願いに今度もまた気づかなければよかったのかもしれない。でも一度くらいはちゃんと叶えたいだろ。ミンフィリア。